こんにちは。来るかな。ちょっと待ってね。こんにちは。こんにちは、チーム B の山部あゆです。よろしくお願い。なんか最近 Wi-Fi やっぱ変なんだ。家の Wi-Fi がね。あゆの携帯だけかもしれないんだけど。なんかみんなそんな素振りさえ一切見せないからちょっとわかんないんだけど、あゆの携帯だけだ、多分あゆの携帯だけなんか変です。 Wi-Fi なんか繋がんない、うまくまあいいや、まあ、それは置いといて、あの止まってた間にね、まあ、話してたんですけど、一人でちょっとだけなんか、そう今 Wi-Fi 切ってやってる。なんか昨日というかその前から、結構前からモッツァレラトマトのパスタが食べたくて、そう食べたかったんですよ。それでそう昨日ある、そうそのパスタがあるお店に入ったの。頼むじゃん、そしたらないですって言われて、えっ、なんて、あゆここ1ヶ月ぐらいずっと食べたかったのに、と思ってあーって待って、そういや今日こそ食べるって決めてるっていう話すごい、どうでもみんなからしたらそうなんだぐらいしか思わないけど、そう1ヶ月、ほんと1ヶ月ぐらい前からずっと食べたくて、昨日やっと行けるってなって行ったらまさかのないみたいな、すごいショックだからそう今日は食べるって決めてる。絶対もう絶対食べれるか分かんないけど、絶対食べたいって思ってる。その後結局違うのにした。そう結局パスタすら食べなかったもん。もうなんかさ、その時の気分ってあるじゃん。もうこれしかもう絶対食べたくないみたいなあるじゃないですか。なんかもうそれ以外はもう何でもいいみたいな、なんかもう他は別になくてもいいみたいな時あるじゃないですか。本当に昨日まさにそれで、そうもう全く違うものを食べました。だからそうもうトマトにもチーズにもかぶってないもの食べましたそうっていうね、ショックな出来事がありました。っていうそんなお話です。昨日のエピソード、ちょっと今日食べれたらメールで報告しよう。メールで報告するね、あゆめで。はい、でもあこれしかやだわ、あんまりない、えないんだ、あゆ時々あるの1ヶ月に1回ぐらいあ、そうか、もうちょいあるかも。1ヶ月に2、3回ぐらいあるかも。もうこれ、もう絶対これ。もうこれ以外は、ちょっと何でもいいや、みたいな。もうなんか、これ食べれなかったらもう別に、他は何でもいいや、みたいな時がある。なんか、だからそれこそ、なんだろうな。あゆがよくな、あ、これ、もうこれ食べたい、みたいに結構起きるのが、まあその、さっき話したパスタと、牛タンが、あもうえなんか牛タン、え今日牛タンみたいなえなんかえ牛タン食べたいみたいな時があるんですよ。だからまあそういう時別に牛タン食べるって聞かれたら、うん、もちろんそんないかないけど、そうそうそう、でも近々その食べたいって思ったら近々には絶対食べたいって思っちゃう人。そう、ああいう牛タンの日がね1ヶ月に1回ぐらいはもう襲ってくるの。あもうこれ牛タン、これ牛タンじゃない、もう今日牛タン食べたいみたいな、えすごい食べたいみたいな、すごいよね。だって小さい頃牛タン苦手だったのにさ、好きになった牛タンが。そうほんと小さい頃食べれなくて、と思って、まず小さい頃ベロを食べるとはどういうことだってまずそっから始まったんです、小さい頃は。でもなんかみんな美味しいっていうか食べてみようと思って食べたら、なんだろう、食感が結構あの
しっかりとしてるじゃん牛タンって。あこれ苦手だわと思って、なんかたまにそんな噛まなくていいものが好きなんですよ噛まなくていいものっていうか、なんて言うんだろうな、あ比較的になんかそんな多分あの普通のご飯とかでもあのなんかさ何百回一回一口何百回噛むみたいなのあるじゃん、そこまで達してないんですよ基本。何百回はないか、何十回とかあるじゃん、そこまでも達さずに食べちゃう人だから、あ牛タン苦手だと思ってその時。でもこの AKB 入ってお弁当だったり、なんだろう、宮城県に行った時とかにそうあると食べたら、え美味しいってなって、もうそっから革命が起きた。牛タンってこんなだったっけみたいな、美味しいじゃんってなって、そっからもう牛タンが好きになったよそうっていう、なんかだからああいうのほんと牛タンはね、こないだ食べたかった、食べてないけど、ほんとつい1週間前ぐらいからずっと食べたいなと思ってる。そう牛タンは食べてないけど食べてないけどね、食べたいなと思ってる牛タン。そうそんな感じです。あギフトありがとうございます。そう何でもなんか試してみないとわかんないけど、でも苦手なものは苦手なんですよ。もうなんかなんだろうな、なんか味とかさ食べなくても味とかなんかそういうの食感とか聞いた時、あもうこれはダメだって思うのあるじゃないですか。もうそういうものは一切だから、まだ、ね、食べたことないのもあるけど、食べず嫌いとかもあるけど、そうだね結構ほんと好き嫌いはっきりしてるな。うんですね。そう麺類とかカレーは基本噛まないっていうか、あ確かに。でもなんか比較的食べるのが多分早いから、なんか基本何でも変わんないんだろうなと思った。なんか噛む回数っていうのかな、基本的になんかね、なんか全ての食事において結構早いんですよ食べ終わるのが。だから多分変わんないよね多分噛む回数この食事早いとかないんですよね基本早いそう基本早いんですよ。なんかショールームとかだと多分ゆっくりのイメージがあるのは、多分喋って食べるとゆっくりなんですよ。でもなんだろう、無言というか、なんていうんですかね、黙々と食べるというのかな、すると比較的すごく早い。そうなんで、そうだからね、そうなんか噛む癖つけようと思った。うん、人と行くときはなるべく、なんかさ、そう早い方はもちろんいるし、ゆっくりの方ももちろんいるじゃないですか、人それぞれだから。なんかだから結構そのご飯に先輩とか同期とか後輩の子とかとご飯食べたりとか行ったりとかすると、だいたいあこの方はゆっくりとかこの方早いとかで、なんかそう何回かさ行くと分かってくるじゃん。1回でもだいたい分かるけど、その何回か行くとより分かるから、なんかその方に合わせて食べるようにしてる。なるべく人と行くときはその方のスピードに合わせて食べてる。そうなんかさ、逆にあゆがゆっくり食べすぎて待たしちゃうのは申し訳ないし、逆に早すぎて、あゆが早すぎてなんかあ急がなきゃって思わせちゃっても申し訳ないから、そう観察してるよく観察してますね。うん、そうそうそう。ちなみにね、サホさんはゆっくりですね。そうでも今ゆっくり食べなきゃってサホさんとの時思うんだけどなんか早くやっぱ早くたいの方が
あごめんなさいと思いながらいつも待ってます。あそんな急がなくてもゆっくりでって思いながら食べてるそう、そうそうそう、もうゆっくり食べてくださいみたいなそう本当に。あれサンさんって結構本当ご飯行ってるんですよね。同じチームになってから何回ぐらいだろう。あゆえ何回だろう。待って数えてみる。1回、2回、4回5回ぐらい多分行ってるかもサンさんと。うん。ただ4、5回ぐらいサンさんと行ってるんだけど、サンさんとペースがそこまで合わなくていつも。申し訳ないなと思いながら本当に食べてますそう絶対サホさんの方が、アユがどんなにゆっくり食べても、そうサホさんの方が遅いから、いやもっとゆっくり食べようって思いました。だから今度もし行くことがあったらこんなペース合わないことあるんだと思いながら食べてますね。そう驚いちゃう、いつも驚いてるいやーって食べちゃったみたいな、食べ終わっちゃったみたいな、もういつもどうしようってなる。そうだねそんな感じだね。でも多分一番ゆっくりなのがサホさんかもしれない。今まで一緒にいた、あ待って、あうん、あそうだね、一番ゆっくりな方はサホさんかな。うんだね、そうだそうだ。あでもマチャリンも比較的ゆっくりかもしれない。マチャもゆっくり、そうマチャとも結構ご飯行ったりとかするけど、マーちゃんもゆっくりだね。そう、ああまだまだまだ食べてた、ごめんねみたいな、そう思っちゃうあーごめんって食べ終わっちゃったみたいな。逆に誰かな、あゆでもあゆが普通に食べて同じぐらいだった方は、メグさんとかナーニャさんとか、そうですね一緒ぐらいかもしれない。うん一緒ぐらいだね、うんだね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 、一緒ぐらいです。あと真帆ちゃんも一緒ぐらいだった気がするな多分。うんそうそうだね、そうなんだろうね、うんそうだね。だからなんだろうなね、あでもあとゆずかちゃんもゆっくり、吉橋ゆずかちゃんもゆっくりだった。そう結構だから、あゆより早い方誰だろう、え誰だろう、あゆより早い方、え誰だろう、わかんない。えでもゆかるんさんも同じぐらいかも、あゆとゆかるんさんも一緒ぐらいですね。うんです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 、そうだからなんかさやってみたいよね、チーム B で早い人と遅い人みたいなやってみたいな。絶対ノロリンズさんゆっくり、絶対さきさんとさほさん、うん、やってみたい。そんな感じ。ご飯の話してた、気づいたら。お昼だからね、いいよね、ご飯の話でも。そう、ゆかるんさんは、愛と似てると思う。
なんかあゆも結構「え、早いね」みたいな言われる、早食いだったんだみたいな結構言われるんですよ。でゆかるんさんもあゆもゆっくりかなと思ったら同じぐらいだし、ゆかるんさんもいっぱい食べるから多分似てるんですよね。そう似てらっしゃる、嬉しい。そう、うん、お腹空いてきたって。みんなお昼何食べるんですか。もうお昼の時間だよね。みんなお昼何食べるんですか。ちょっと水分補給しよう。お茶、お茶です。お茶大好き。お蕎麦いいね。お蕎麦、お蕎麦久しく食べてない。ハンバーグカレードリア、あー美味しいやつ。いや、ハンバーグカレードリアで思い出したんだけど、オムライス、オムライスじゃない、オムバーグ食べてみたい。オムライスとハンバーグみたいな、オムバーグドラマでなんかね、前すごい前のドラマなんだけど、オムバーグやってて、オムバーグ食べたい。そこからオムバーグ食べてみたくなった。納豆とハンバーグ食べてた。お、ハンバーグ人気。ピザ、あ、お蕎麦も人気。お蕎麦とおにぎり、ラーメンかピザで迷ってる。じゃあピザ。今日ピザを 見たので、朝、そうテレビでパスタの話を聞いたのでパスタを茹でますって。おお、油そば食べてました。久しぶりにラーメン食べました。唐揚げ、おお、ラーメンも人気だね。ラーメン系、麺系。おお、パスタいいね。ちなみにアイの好きなパスタは、あのね、キノコの入ってない和風パスタか、ミートソースとかボロネーゼ系か、なんだろう、ナスの入ってないトマト系とか。そうそう、なんかトマト系ってナス結構入ってるイメージあるんだけど、入ってないやつとか。そう、ナス苦手なんですよ。とか、あとペペロンチーノとかが好きかな。あとボンゴレも好き。魚介系美味しいよね。鮭、うん、チャーハン、いいね。鮭チャーハン、ピザ L サイズ一人で食べるか。食べなピザ食べれるよね。ピザって何気に食べれるよね、ホールでも。カルボナーラしか買ったんだって。あ、カルボナーラ苦手なの。苦手というか食べたことないけど多分苦手。食わず嫌いがここで出てきてる。そう、多分苦手だと思う。でもなんかみんな美味しいっていうね、人気だよね。でカルボナーラの専門店あるぐらいだもんね。ナス苦手なんだ、初知り。そう、ピーマン大好きだけどナスが苦手。そう、そうなのよ。キノコね、あゆね、あのね、えのきしか食べれない。他は苦手、キノコ。うん、食べれん。あっさり系のパスタね。そう、あっさり、そうだね、和風はあっさりだし。そうだね、でもね、そうだね、うん。うん、そう、あっさり、あ、でもそうかな、そうかも。明太子とかも好き。たらこ、うん、たらこも好き。明太子とかも好きだし。ここではモッツァレラトマト出てこない。いや、なんかさっき話したから通じてるかなと思って出さなかったけど、そうだよ、もう好き、もう殿堂入りだもん。そう、殿堂入り。そう、生クリーム系が苦手だからね。そう、クリームパスタ食べにダメなのよ。あとなんか味を、そのカルボナーラの味聞いて、あ、これは
ちょっとダメかもしれないって思って、それから食べたことがない。そう、一回あ試してみようかなとも思って、その友達がなんかそう頼んでたから、どんな味か聞いたらこんな味だよって教えてくれて、あーほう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 ってなって、そうそうほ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 うってなった。松茸は食べれるって。松茸、あなんかでも松茸はおにぎりで、なんだろうね、そんな形がないっていうのかな、なんて言ったらいいんだろう、をそう食べたんですけど、だいぶ前に、すっごいだいぶ前に、あのそう、そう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 、それは平気だったけど、多分あのなんて言うんですかね、なんだろう、しっかりと松茸ですみたいなのは多分無理だと思う。そう、あれしめじでも無理だもん。しめじもちょっと、しいたけも無理。しいたけはまあ味がね結構出るからあれだけど、そうそうそう、そうなのよ。結構ほんと好き嫌い多いんですよね、困ったことにね。困っちゃうよ本当に。でもまあでもそんな、なんだろう、偏った食生活はしてないから、そう好き嫌い多くても偏った生活はしてないから、まあ健康に生きてますそう健康に生きてます。そう偏ってはないので健康ですはい、そんな感じですね。なんか今日すごい食べ物のお話してる。ずっとショールーム食べ物のお話。そう、健康が一番なので、みんなもいっぱい食べて健康で過ごしてください。そうだね、はい一礼する。はい、そんな感じでそろそろおしまいにしようかな。すごい突然終わっちゃいますが、でもね、そう今日も TikTok、 ここに書いてある見てねって書いてるんですが、今日も TikTok18 時ぐらいに載せると思うので見てください。よろしくお願いします。はい、ではではランキングアップ読みます。ただ13位翼おしいさんありがとうございます。12位翔太さんありがとうございます。11位ルディエカワルダナさんありがとうございます。10位ペラペラさんありがとうございます。9位マユさんありがとうございます。8位あやのさんありがとうございます。7位ヒデさんありがとうございます。福井さんまさんありがとうございます。5位カズヒロさんありがとうございます。4位ナミーさんありがとうございます。3位カズサスガさんありがとうございます。2位カモンさんありがとうございます。1位あーちゃんありがとうございます。見てくださった皆さんだったり、コメントや星やギフトなどもありがとうございました。菩薩菩薩。はい、ではまた明日もやったら見てください。よろしくお願いします。ではでは、バイバーイバイバーイバイバイ。